ようございます。2月23日、今日は天皇の誕生日ということで祝日です。クレッセントの花はガモヨンフェス、3年のお姉さんでライブをしてきますです。皆さん転ばないように足元には気をつけて過ごしてください。じゃん、今日は久しぶりの羽のねさんでライブです。